は坂本さん、はい、この番組も3回目を迎えました。ついに最終回ですね、はい、最終回ですね、はいはい、この番組はですね、うん、歴史の偉人のお墓を巡りながら、はい、また私たち庶民のお墓の在り方も学んでいこうという番組なんです、うん、そうなんですよね、はい、3回目ですけど、はい、まだ説明の時に若干噛みますよね。そうなんですよ。気づいてました。平安時代、戦国時代、江戸幕末とそれぞれの時代の偉人のお墓を訪ね、その人物のエピソードやお墓の在り方を学ぶとともに、知られざる庶民のお墓の歴史にも焦点を当て、改めて日本を見つめ直します。そしてそして、はい、専門家の方おなじみでございます、ご紹介しましょう。この方たちです。どうぞ。同時にですね。こんにちは。こんにちは。墓マイラー、カジポン丸子残月さん。墓マイラーとは、歴史上の偉人の墓をめぐり個人に思いを馳せる人。カジポンさんは33年で101カ国国内国外2520基ものお墓参りをした筋金入りの墓マイラー。そして千葉商科大学、久津木亮教授。考古学や民族学の観点からお墓を研究。30年間で国内国外2万基以上のお墓を調べたお墓研究のスペシャリスト。じゃあまずはですね、今日はお二人に人生で思い出のお墓をぜひご紹介していただきたいと思います、はい、お願いします。まず西郷隆盛です。お、はい、これが感動的です。あのですね、はい、あのこれ西郷さんで、うん、周りあの西南の駅で亡くなった学生たちのお墓が、西南の駅で同士たちが並んでて、はい、で正面を見ると桜島があるんですよ。うわってことは鹿児島にあるわけですね。そうです、少し鹿児島にあって、はい、こうやって同じ戦いで亡くなってた人が一層いて、なかなかグッとくる空間になってます、はい、で正面の西郷さんにひまわりとかね、うん、あってすごい、みんなが西郷さん大好きっていうのが伝わる墓です。じゃあ私の方はですね、はい、まあ、明治時代のね、移民の墓を持ってきました、はい、ニューカレドニアのところに移民した、あ、日本人が5000人ぐらい明治時代にいるんですね。あのニューカレドニアの屋邸というところに住んではって、はい、でその屋邸の墓地にあるお墓なんですよ。これなんて書いてるんですか。これ釈日本人の墓って書いてあるんですけど、はい、これ何かというと、釈なんとかっていうのはこう浄土真宗、真宗の法名の付け方なんですね。戒名、法名の付け方なんですね、はいはい、まあ、死んだ人には釈なんとかって付けるもんだっていうのは頭で分かってるけれど、お坊さんがいないんで、はい、だから日本釈日本人の墓と書いた、そのお坊さんがいないけど、やっぱり死んだら釈ってつけようって思 う、うん、その思いが顕著に現れてる。そう死んだら釈ってつけたろうって、そのこう生々しさを見に来たくなったんですね。そう、でカジポンが乗り移って行ってしまった。今回訪ねる偉人のお墓は、今回はですね、うん、歴史上でも特に人気のある人物なんじゃないでしょうか。坂本龍馬のお墓に行きます。来ました、はい、僕前は正直あの、はい、移動の時通ったことあるんですけど、ちゃんと目の前で見たことないんですよ。あ、そうですか、はい、ちょうどいい機会、はい、幕末維新の志士として有名な坂本龍馬。土佐藩の下級武士である豪氏の家に生まれました。貿易結社亀山社中、後の海援隊を結成。そして当時犬猿の仲だった薩摩藩と長州藩の同盟に尽力し、大政奉還を成し遂げた立役者でした。しかし新時代の幕開け目前、仲間の中岡慎太郎らと共に京都の大宮で暗殺され、31歳の若さでこの世を去ります。犯人は誰なのか。この暗殺事件は日本の歴史上最大のミステリーと言われています。そして龍馬の墓は出身地の高知ではなく京都。しかしなぜ京都にあるのでしょうか。その皆さんにとって坂本龍馬ってどういうイメージあります？それはもうヒーローですよね。そうですね、あの、うん、僕にしてみたらやっぱり人間の可能性の限界にいった人って感じしますね、ええ、だってね、今の西暦換算ですると31歳で亡くなってるんですよ、はい、でその
我々31時だけ何やってました何やってた何をやり遂げたって話ですよ ね、 ね、 ですよね。どうですか先生は、私振られたら結構困るなと思いながら。なんでですか。いやあのね、正直言うとあんまり興味ないんです。なんで一回行くんですけどどうしようかなと思って。一旦カメラ止めて話し合いますか今僕言った後やろ。私ほら庶民のお墓研究してるでしょ、はい、特定の誰かってあんまり興味ないんですよ。なるほど。全体ね、全体で江戸時代全体がどうなってるかって、はいはいはい、社会全体がどういうふうに変化して、うん、一般の普通の人がどう変化してきたのか、うん、そこに興味があるんで、うんうん、でも先生それ言い出したら今回の企画3回とも前半全然楽しみくないだって偉人のお墓を訪ねてんのに。近年墓じまいや墓の後継者がいないといった理由から永代供養を希望する人が急増しているといいます。しかし一方でお墓を新しく建て先祖の供養をとても大切に考えている人がいます。お墓参りに来る人々は柔らかい表情で手を合わせ充実感に満ちた優しい微笑みを浮かべています。お墓参りとは先祖や亡き大切な人たち、そして自分を取り巻く全てのものに感謝することではないでしょうか。この番組では知られざるお墓の歴史を通して忘れたくない日本の心を再発見していきます。お墓から見た日本第3話。今回は幕末維新のヒーロー坂本龍馬。あまり歴史に興味のない人たちをも魅了する時代で人物、はいはい、もちろん知ってますからね、はいはいはい、知らないわけじゃない。歴史の入り口としては、はい、いいですよね、はい、さあこちらですね、着きました。ここから行くんです、ね、坂本龍馬の墓があるのは清水寺や高台寺にほど近い京都霊山護国神社。ここには明治維新を目前にして倒れた志士たちなどが祀られています。でも1000人以上の方が、ね、あの祀られていて、この山に、この山、はい、墓石の数も無数にあるという、明治天皇が要するに勅命を出して、はい、ここでその幕末の維新のために亡くなった人をこう祀っていきましょうという、ね、この神社がそういうことなんですか、はい、あの作られていったんですね。坂本龍馬の墓、スターですよね。中岡慎太郎の墓、あ、中岡慎太郎の墓もね、はい、そっかそっか、何も眠ってるのにこの二人だけがもうピックアップされてるっていうところが、それぐらいスターなんですよね。非業の死からおよそ150年、今もなお人々を魅了する坂本龍馬。墓もまた彼の人柄を表現しているといいます。龍馬伝ってやったじゃないですか、はいはい、福山さんがやった時、はい、あの龍馬のお墓からずっとあのお墓参りするの列がこう来てこう来てこう来て下まで続いてそうですよ。あの時にまた改めてブームになったんですね、はい、あこの地図絶対見ておいた方がいいですよ。この地図にほら木戸さんがここにいるとか高杉ここにおるとか分かりますんで、すげえ、ね、龍馬がね、龍馬ねここね、龍馬中岡、うん、うわわわすごい、もうこれだけの獅子、うん、がここに眠ってる山にですね、すげえ。もともとこの土地は黎明神社という神社の墓地で長州藩の在京志士たちの埋葬地でした。その後勤王の志士たちが亡くなるとこの地に祀られるのがしきたりになっていき、坂本龍馬もこの地に埋葬されたのです。うわすごい、すごいなあ。どう坂本ちゃん、これはちょっと初めて見ました、こういうの。ここに眠るのは近代日本の発展のために命を落とした多くの先人たち、彼らを忘れず大切にするという思いが詰まっています。へえ、でもすごいな、なんかこう登ってくる途中でもね、はい、登ってくる途中でも土佐藩の社があったりとか、はい、藩ごとに社がちゃんとあるんですね。すごい、ね、はい、ここですね。うわ、はい、ここそう
です、はい、うわえ。この後坂本龍馬の墓の秘密に迫ります。ここここですね。うわはいここそうです、はい、うわえ。ちょっと待ってください。中岡慎太郎のお墓と同じ形の墓石で両隣、はい、そうなんです、はい、へー。こちらが坂本龍馬の墓。隣に並ぶのは龍馬の盟友中岡慎太郎。中岡慎太郎も龍馬と同じく土佐藩出身。近代日本の幕開けに大きな功績を残しました。しかし龍馬と共に大宮で暗殺され、志半ばでこの世を去ったのです。だからやっぱり坂本龍馬と中岡慎太郎っていうのは、はい、本当に無二の親友というか、ね、これももちろん後の人たちがこの場所に隣り合わせで作りたいなっていうふうに思ったわけでしょ。そうです、ね、これがまたなんかいいですよね。あの名前を、まあ、書いた記号したのは、はい、あの桂小五郎、木戸孝允と言われています。え、はい、そうなんですか。だからね、桂って長州でしょ、はい、で土佐藩だ、藩が違うのにやっぱり心動かされて、あの彼のためにって書いたのが、これまた泣かせる、泣かせますよね、はい、でここ、はい、2つあるでしょ、はいはい、あの左の端になんかもう一個ありますよ。これが優しいところなんです。このお墓建てた人のね、はい、あの藤吉って言って、はい、あのほら大宮であの2人が襲撃された時 された時のボディーガードのいました。元お相撲さんの力士で、はい、あの子の墓なんですよ、だからその生きてる時に龍馬を守ってたように、亡くなってからもそばでこう守ってるということで、なるほど、そこにこうクククッとくるまたねロマンが、ロマンがある、うん、だから僕らあの ね、お参りして写真撮る時もなるべく藤吉さんが入るように この角度とかで、なるほど、やっぱり3人収めたいそうなんです。なるほどなるほど。これそんなに昔々じゃないのに、はい、お墓が独特の形してないですか、はい、龍馬の墓をはじめこの墓地にある多くの墓石は細長く先が尖ったもの。一体どんな意味があるのでしょうか。これはあの神道の、もともとは神道でよく使われている形式だったんですけど、それが後になるとだんだんこういう昇魂者の墓地で使われるようになるので、いわゆる軍人さんの墓とかもこういう形になってることが多いんです。そうなんですか。だからあの各村々であの第二次世界大戦とかで亡くなった軍人さんのお墓ってありますよね、はいはい、そういうお墓にこういうのも使われてる。まあその起源って言うたらあれなんですけど、もともとその神道の形式だったものが、まあ、その国のために亡くなった人の墓として使われるようになり、それが軍人の墓に変わった。先が尖っている墓石は神道型と呼ばれ、戦没者の墓に多く使われているんです。しかもこの場所がね、このほら京都の都を見渡せる一番いい場所で、うん、いい場所に建ててもらったと思います、ね、はい、だから、この平和になっていく日本、はい、この京都含め、はい、この国のことを後の人たちがちゃんとお二人に見といてくださいよっていう気持ちがあったのかもしれないですね。僕はもう本当そう思ってます、はい、うん、志半ばで亡くなった幕末の志士。どんな思いで亡くなったのか、今の日本をどう思っているのか、そんなことにふと思いを馳せたくなる場所、それがお墓なのかもしれません。ところで気になるのが、現代のお墓のように実際に坂本龍馬の遺骨はこの墓石の真下にあるのでしょうか。この坂本龍馬、中岡慎太郎の、お墓のこの真下に眠ってられるんですか。なかなか難しい質問なんですけれども、はい、果たしてこの下に龍馬は眠っているのか。そして江戸時代に大きく変貌を遂げた庶民の墓の謎に迫ります。本来的には最初だ。この坂本龍馬、中岡慎太郎の、お墓のこの真下に眠ってられるんですか。なかなか難しい質問なんですけれども、ね、はい、墓地自体がもともとはその神道用の墓地として開かれたエリアの中に建ってるんですね、はい、見てわかるように整然とこう並んでますよね、はい、で各県別に今なっていますよね、はい、で
実際にはその明治期におそらく回収されていると思うんです、ですから真下に埋まってるかっていう質問がなかなか答えにくい質問で、まあ、このエリアの中に眠ってられるのは間違いないと思うんですけど、間違いないけど、じゃあ明治の時に回収どこまでどういう回収されたかっていうのはなかなか難しいんじゃないかなと。学術的にそこをそうですって言えるほど確証は出てない、取れてないんですね、発掘しないとっていうことですよね、でもこのエリアにはいらっしゃる、それはそうだです、それはもう記録ではそう、あのこの墓地に葬られたという記録があるので、はい、ただそこにこう地図があるわけではないですからね、ですからわからない、別にね、はい、真上に立ってなきゃいけないわけじゃないんですよね、はい、あってね、そういうことなんですね、そういうこと、それが大事なんですよ、なのでそういう意味ではそのお墓と葬ってるところが別々になることっていうのもあるので、はい、まあ、それは全然あのいいと思います、はい、時代とともに埋葬に対する考え方が変わってきた日本人、中にはこんな事例も。この関西地方なんかは特に多いんですけれども、はい、陵墓制って言いまして、はい、あの埋めるところ、うん、遺体を埋めるところと、うん、それから石塔を建てて、お墓参りされるところですね、はい、そういうお祭りをするところと埋めるところを全く別なところに作るっていう、うん、そういう事例もあるんですね、でそういうのを陵墓制、はい、でまあ、普通今普通にやってるように遺体を納めるところと石塔が真上にこう立ってる場合を田墓制、はい、2つに母性が分かれているものとくっついているのと、なるほど、はい、両母性とはどんなお墓なんでしょうか。奈良県の、はい、宇陀市上方野っていうところのお墓なんですね、はい、こうパッと見ると普通に墓石がたくさんこう並んでるので、はい、ありますね、一般のお墓で普通のお墓で見えますよね、はい、ところがここにはね、あの遺体を埋めていないんですよ、そうなんですか、で全くここが石が立ってるだけなんですね、はい、でそこから少し離れたところに行きますと、ほう、こう、こういうふうに山の中にですね、はい、ひな壇状にこう段々を作って、はい、そこにこうご遺体を埋めていくというようなことをやっていたんですね、はい、ですからこの地図で見ていただくと、先ほどの墓石が並んでいるのがこの辺りです、はい、でそれに対してこのこういうふうに切り開かれてる、埋められているのがここ、この間がこう山の中、こう山道をこう少し離れてる、また別のところにこう立ってる陵墓ですね、はい、でこういうのが陵墓制、これ分かりやすい、じゃあ例えば、まあ、子孫の人とかっていうのはもう、はい、ここには埋める時だけ行って普段は行かないそういう風にしている村もありますし、はい、まあ、両方にお参りするという習俗を持ってる村もあります、これはもう本当に村によって違いがあるので、なるほど、ただ中には、こう一度埋めてしまったらもう二度と行かない、そういう意味で、捨て墓っていう名前で、まあ、遺体を捨てるその捨て墓という名前が、ここの上方のは違いますけれども、なるほど、まあ、捨て墓という風な形で呼んでいる、そういう陵墓制の地域もあったんです、ね、なるほど、地域地域によって違うんですね、はい、ただ陵墓制ってこういう形になってますけど、最近ではもう火葬が十分普及してしまいましたんで、うん、はい、この上方野の事例でも2001年まで、使われていたんですけど、はい、今ではもう陵墓制はやめてしまっているんです、なるほど、比較的最近までは、ね、こういうのがありましたということなんですね、なるほど、はい、そして現在のように遺骨を埋葬する場所と墓石が同じ場所にあることを田墓制と言います。そもそも庶民のお墓の歴史を振り返ると、平安時代は墓石などはなく遺体を野ざらしにして封葬するのが一般的でした。それが鎌倉から戦国時代になると、遺体を埋めた区域に共同で五輪塔と呼ばれる大きな供養塔を建てました。そして少し裕福な庶民などは、個々の埋葬地の近くに小さな五輪塔を建て、今のお墓に近い形になっていきます。さらに江戸時代に入ると、庶民のお墓のスタイルも大きく変貌を遂げました。一体それは。今ではこの一つのお墓に一人ではないじゃないですか、うん、はい、どのようにしてこうどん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 移り変わってきたんですか。もちろんこういうあの模型で言うと、一人の亡くなった人のところにこう墓を建てるっていうのが本来的には最初だったんですよ、はい、だんだんまあ時代が下ってくると、はい、まあ、一人に一つの墓ではなくて、一つのお墓に二人
書く場合が出てきます、うん、これは、はい、夫婦のことも多いですけれども、はい、夫婦以外に、まあ、身内同士、うん、兄弟とか、うん、そういうのでこう2名で1つの墓っていうのも増えていきます。これが江戸時代の中頃ぐらいですね。でさらに、もっと江戸時代後期になってくると、はい、先祖代々の墓って皆さんがよく見かけるような墓に近いものが出てきます、はい、代々墓、はいはい、でも代々墓っていうふうに書くようになるのは、まあ、ほぼ明治以降なんですけれども。あ、そんな最近なんですか。はい、江戸時代後期ぐらいになると、まあ、要するに一つの墓に一人二人ではなくて、うん、もう 何人も書けるように、はい、たくさんたくさん書いてあって、あ、ね、そのところの上に先祖代々って書いてあるような墓が出てき始めて、うん、で今の形の何々家の墓みたいなのが確立するのはもう明治以降になります。明治以降、そうか、比較的最近なんですね。そうですね、比較的最近ですね、はい、江戸時代に入り多くの庶民がお墓を建てるようになり、墓地が足りなくなるという現象が起こります。そこで個人から家族単位でお墓に入るようになっていきました。さらに明治に入ると家督制度などが定められ、お墓も継承していくものとの考えが根付き、今に至っているのです。じゃあこれからまた変わっていく可能性はあるっちゃあるんですか。もちろんあり得る。これからのお墓、はい、そして忘れたくない日本の心とは。小さな これからまた変わっていく可能性はあるっちゃあるんですか。もちろんあり得ることだとは思うんですけれども、まあ大体その予測はできませんから、考古学的に考えてみると、お墓っていうのは大体早くて50年から長いと100年150年ぐらいのスパンで変わっていくんで、まあこれからまたしばらくしたら違う墓の葬り方っていうのも出てくるかもしれない。さあ、3回にわたって、このお墓の歴史について勉強してきましたけども、はい、もう庶民のお墓の歴史っていうのがやっぱり特に面白かったですね、はい、もともともうびっくりしたのが風葬から始まり、そして総供養と、はい、そこに手を合わすという歴史が現れたりして、はい、でそのうちに一人一つのお墓が現れたりしつつ、はい、で代々墓っていうのが現れて、はい、そういうふうにこうお墓っていうのが変遷していったっていうのがすごく勉強になりました、はいはい、だからその時代とともにお墓っていうのは変わっていきますけども、常に変わらないのは人、近しい人を大切に思う温かい人の心ですよね。まあ、もう本当にいいこと言いますね、はい、もうそれは本当にもう痛感しました。家の例えば自分の おじいちゃんとか、うん、そのもっと前の人たちのお墓を一緒に持ってられるような、うん、まあ、代々続いているようなお宅なんかだったら、はい、ぜひその会ったこともない先祖の、はい、お墓も一緒にたくさん置いてあるはずですから、はい、そういうのも見ながらね、はい、自分の先祖はどうだったのかなとこう思いを馳せてもらうと、はい、まあ、歴史がね、はい、遠い昔の話ではなくて、はい、身近な、はい、私たちにも感じられるような、うん、そういう文化として感じられると思うんで、はい、ぜひぜひね、今日はお彼岸のお中日ということで、はい、まあ、お彼岸ですからお墓参りにも、はい、行っていただけるといいかなというふうに思っています。はい、なんか自分の今度は家系の歴史、ご先祖さんの歴史とか知りたいなと思いますし、なんかそのためにはお墓参りに行ってご先祖さんにちょっと感謝しつつ、なんかそれがまた日本人らしくていいじゃないですか。そうですね、うん、なんか改めてこのお墓、そしてお墓参りっていうことを考えるきっかけに僕なったんで、皆さんもぜひちょっと改めて思いを馳せていただきたいなと思います。